こんにちは、サイヤです。今日は私が最近お気に入りのプチプラコスメをちょっとコーラルピンクな感じのやつと赤と薄いピンクと白っぽい色が入ってるんですけども、混ぜる場所によって色のつき具合、その色の感じが変わったり、あとは発色がすごいいいのと、なんか確かツヤっぽい感じのやつとマットっぽいタイプのと2種類あったんですけど、私はこのちょっとラメ感があるツヤっぽい方を選びました。安いのに発色がとってもいいのですごいお気に入りです。そして続いてがこちらです。エチュードハウスのリップなんですけども、こっちがエチュードハウスのディアマイブルーミングリップトークの PK002 番という色で、でこれはこんな感じの青みピンクのパキッとしたリップになります。これを使うときはなんかギャルっぽい感じ、甘ギャルの感じとかドーリーっぽい感じの時によく使います。でこっちはですね、エチュードハウスシュガーティントバーム05番の PK002 番という色なんですけども、こんな感じのピンクで、ちょっとなんだろう、コーラル寄りなのかな。ナチュラルメイクとかそういう普段使いとってもしやすいナチュラルな可愛いピンクの色になっております。ちょっと乾燥が気になる方とかはこれ塗る前にリップクリームとか、あの上からグロスとか重ねた方がいいかなと重ねた方がいいかなと思います。はい、続いてエチュードハウスつながりで、こちらエチュードハウスのプレイ101ペンシルです。これでメイクしてみてよっていう動画撮ったんですけども、あのこのカラーライナーのいいところはアイメイク、チーク、リップとかそういう風にどこにでも使えるよっていうめちゃくちゃ万能なペンシルなんですね。そのペンによってその若干質感とかちょっと柔らかいものとかちょっと固めのもの、しっかりめのものとかあったりするんですけども、どれも本当に発色が良くて、でマットっぽいのだったりラメ感のあるものだったりいろんなものが売ってたんですけど、さやかはラメ感のあるものを買いました。でとっても可愛くて、このピンクとか下まぶたに入れるとめちゃめちゃ可愛いんですよ。でポイントにも使えるし、アイシャドウのメインカラーとしても使えるので本当におすすめです。そうだ、昨日の動画で初めて使ったんですけど、エチュードハウスのこのキラキラアイシャドウってやつもめっちゃ良かったです。こういう感じでくるくるくるって出すクレヨンみたいな感じのやつなんですけど、これもこのままバーっていって指で広げるだけでも綺麗なアイシャドウが塗れるのでめちゃくちゃ簡単だし、発色もいいし、ピタッとなんか密着するみたいな感じでめっちゃ良かったのでおすすめです。次におすすめしたいものは今ハメているピンクカラコンです。これはロデオのピンキーデビルミューズのピンクブラウンっていう色なんですけども、ピンクってなんかちょっと派手すぎっていうか、普段使いちょっとなんか普段使いしづらいかなみたいな感じで、あんまりちょっとっていう感じだったんですけども、このピンクはブラウンが入ってることによってすっごくその馴染みがいいっていうか、派手すぎなくて使いやすい色になってます。とっても使いやすくて、もう一気になんかピンクで可愛い感じの目になるので本当にお気に入りです。はい、で最後はこちらファーのボンボンです。これはなんかファーは今年流行ってるし、あのねツインテールとかする時もさ、こうやってつけてるだけでめっちゃ可愛いし、小物で冬っぽさとか取り入れるのはすっごい手軽にできるのでいいなと思います。でなんかこれ白を買ったんですけど、他にもなんかいろんな可愛い色があったのでちょっとチェックしたいなと思っております。以上が私の最近のお気に入りのコスメとカラコンとアクセサリーの紹介でした。 YouTube を始めてから最初の方と比べても見てくれてる人の数とかコメント欄の数とかも本当に増えてきて、で Twitter のフォロワー数も増えて本当にとっても嬉しいです。ありがとうございます。
実はお話をいただいて、11月からウームネットワークさんに入ることにもなったので、これからもっともっと頑張っていきたいなと思っております。これからも応援よろしくお願いします。ではでは、今日も最後まで見てくれてありがとうございました。次の動画もまた見てね。せやでした。バイバーイ。